日本持续高温，让人热得受不了了。大阪就有一家企业为了帮助工人避暑，推出一款人体冰箱。这个看上去就像电话亭的人体冰箱，让工人能够在休息时间直接钻进去降温。有个人说他迫不及待每个休息时段都进去凉快一会儿。もうすごくいいですね。今もちょっと2分ぐらい入ったんですけども、もうそれだけでも汗も全部引きました。はい。なので、そういうふうな、人間を冷蔵庫に入れるという新しい発想にも驚きましたし、その冷蔵庫の中に入ることで、人間の体が一瞬にして安全な温度まで冷やすことができるというのをすごく魅力に感じまして、これは1台入れたいと。负责人表示，仓库难以完全依靠冷气降温，因为出入口不断有人进出，室内很容易受到室外的热空气影响。而这款设备内部可以降到摄氏5度，冷空气会直接吹向使用者，帮助身体快速降温。制造商表示，由于日本酷暑越来越严重，未来希望把这款所谓的人体冰箱推广到高尔夫球场、音乐节以及火车站等等人流密集的场所。